踏むなよクロ。ただいま。上が暑かっただろお前。涼しいな。何？あ、かゆいかゆい。あれかゆいんやね。鼻。あ、かゆすぎた。どこなん？ここか。なに？もうそんなかゆくないだろ？怒んな。もう怖い怖い怖い。お前どんなとこで寝とん？もうおはよう。やっと寝てくれた。そこで。どう？気持ちいい？気持ちいい？どんな感じですか？そこは。いい感じですか？よかったよかった。